始まりました。手話っていいね。この番組は手話通訳士の幅さんと一緒に簡単な手話を学んでいきます。幅さんよろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。はい、では早速ですが今回のテーマはこちらです。はい、旅ということなんですけれども、コロナ禍でなかなかね旅に出られない時期が続きました。そんな中こうお友達や家族などと今度はあそこに行きたいねとかね、ああいう旅したいねなんて盛り上がった方も多いんではないでしょうか。はい、というわけで今回は旅にまつわる手話を学んでいきます。最初ですが、はい、こちらですね。旅行、幅さん旅行はどうしますか。はい、わかりました。片方の手を前に向けます。もう片方の手は2本の指を出して回します。汽車の車輪の様子です。次は両手を人差し指を立てます。頭の横で前後に動かします。遊ぶという手話です。合わせて旅行、旅行。はい、やってみますね。はい、汽車で遊ぶ、これで旅行ですね。そうです。はい、それでは次なんですが、旅行といえば候補に上がるのがこちらではないでしょうか。温泉ですね。こちらどう表現しますか。はい、わかりました。この形どこかで見たことありますね。地図記号の温泉のマークです。お風呂に入る様子と合わせて温泉、温泉。はい、幅さん、これで温泉のマークなんですね。面白いですね。はい、これで温泉ということで皆さんもぜひ覚えてみてください。それでは次なんですが、こちらも旅には欠かせない楽しみですよね。景色、こちらはどう表現しますか。はい、わかりました。おでこのあたりに手を当てて周りを見渡す様子です。景色、景色。はい、これ覚えやすいですね。はい、はい、ジェスチャーのような感じです。景色ということでした。はい、はい、それでは続いてなんですけども、こちらですね。はい、旅館、こちらはどう表現しますか。はい、わかりました。泊まるという手話と建物を表します。旅館、旅館。はい、泊まる建物で旅館ですね。はい、はい、ありがとうございます。それでは次で最後です。こちらも重要なキーワードですね。予約、これはどう表現しますか。はい、わかりました。小指と小指をつないで約束という手話です。予約、予約。はい、幅さん、小指と小指をつなぐっていうことで横じゃなくて縦につなぐんですね。そうです。はい、ちなみに予約をキャンセルするときはどうしますか。キャンセル。はい、話してキャンセルですね。面白い手話ですね。ですね。はい、皆さんもぜひ覚えてやってみてください。それでは会話をしてみましょう。幅さん、幅さん、はい、今度旅行に行きませんか。いいですね。どこがいいですか。温泉はどうですか。いいですね。私行きたい旅館があるんですよ。景色や料理楽しみですね。ですね。ねえ、はい、予約をお願いしてもいいですか。任せてください。これで予約しましょう。あ、ここどうですか。いいね。
はい、ということで今回は旅についての手話をお送りしました。皆さん、感染対策をしっかりとしていい旅をしてくださいね。はい、それではまたお会いしましょう。さようなら。